はい、本日はですね、こちらのパタゴニアのレトレックスを紹介していきたいなというふうに思います。でですね、これはパッと見てもらったこのだいぶ特殊な色、このパープルという、まあ、紫っていう色をちょっとチョイスしたんですけど、まあ、これはなんでチョイスしたかというとですね、まあ後々でも言うんですけど、僕前職来たんですよね。で前職来ていろいろ考えた結果これにしたっていうことになってて、まあ全然色としては気に入ってますし、あとまあ実際これ着てみたりとかいろいろこう機能面と か調べてみたりしたらですね、でこれめちゃくちゃコスパいいんですよね。でこの値段が確か2万9000円、3万円ぐらいするんですけど、いや3万円するフリースコスパいいって普通言うかって思うと思うんですけど、まあ後々聞いてもらったら、あ確かにこれ3万円ってめちゃくちゃコスパいいわって多分思ってもらえると思いますので、まあそういうところの理由をいつも通りダラダラ喋っていきたいなというふうに思うんですけども、まあ、あとサイズ感ですね、ちょっとサイズ感もちょっと注意する部分があったりとかするので、まあその辺なんかも聞いてもらえればいいかなというふうに思いますので、今日の流れとしてまずこれ前色着てみてなんでこのカラーをチョイスしたんかっていう話をまずしてから、次に特徴、どういうこのレトレックスに特徴がありますっていう話して、その次にデメリット、結構このフリースを語る上であんまりデメリット話されてる方って少ないかなというふうに思うので、まあ僕個人的に感じるデメリットを言って、で次におすすめの人、これはこういう人におすすめやからコスパめっちゃいいんですよみたいな話をして、まあ最後にサイズ感っていう感じでいきたいなというふうに思いますので、順番にいきたいなと思います。まずですね、これ前色着てみたっていうことなんですけど、これが2020年カラーになってて、まあほんまはですね2020年のこの白にオレンジみたいな、まあブラウンなんですけどのタイプのカラーがほんま欲しくて買いに行ったんです。でこれパッて着用した時にどうも似合わんかったんですよね。でそれ以外にはブラックとか、あとはまあこのオフホワイトにネイビーという一番定番の型があったり、あとまあこういうパープルがあったり4色あったんですけど、まあ、それ全色着てみた中でやっぱり白を基調とするフリースってなんていうんですかね、このフリース特にそうなんですけど、モワモワしてるんですよね。だからモワモワしてるっていうのは暖かいのはいいんですけど、ちょっと可愛らしい印象というか中性的な印象になりやすいと思うんです。でそう考えると僕のこの顔面からするとあんまり抽象的なフリースでさらに色が白になってくるとより中性感ちょっと出てくるんですか、可愛い感じが出てくると思うので、それが全然合わなかったんですよね。なんやこれっていうぐらい合わへんかって。でまあブラックは普通には誰でも着れるじゃないですか。だからもうブラックとかはまあ無難な感じで、あこれは全然着れるなみたいな感じであって、でパープル着てみたら、あこれ意外となしちゃうなと思って、これ単体で見たら結構なんかえって引く感じじゃないですか。まあ、単体で見るよりこれ実際着てみた方が結構ありなんですよね。まあこんな感じでさっと羽織ってみると、まあなしではないじゃないですか。意外と合わせやすいなと思って、これやったら下に黒のパンツ、今黒のパンツ履いてるんですけど、こういったノースフェイスなんですけど、これは黒のパンツ履いたりしてもいけるし、あとはまあグレーのパンツとか履いたりとかしてもいけるから、結構これパープル合わせやすいかもしれんなと思って、今回パープルをチョイスしてます。まあなのでほんまはこう白基調のタイプを選びたかったんですけど、選ばへんかった理由は2つとして、1つは可愛くなりすぎた、もう1つはちょっと汚れが目立つっていうのがちょっと怖かったんで、まあ黒にしたんですけど、やっぱ店員さんとも喋ってたら、やっぱ白を上に持ってくる、特にアウターを白に持ってくるのってちょっと難しいですよねって話してて、まあ、僕 のセンスというか僕の、コーディネート能力ではよう合わせれないんで、あ、まあ、それだったらまあ何でも合わせやすいようなこういうのにしとけば中白でも合うし、まあ、幅は広いかなというふうに思って、まあ、このパープルをチョイスしたという感じになってます。まあ、ただですね、このパープルはですね、世間的に一般的に言うと多分人気な色やろうなと思うので、まあなんか残ってるんちゃうかなって僕個人的には思ってるんですけど、まあ別に人気のあるカラーを別に欲しいと思ってなかったんで、まあええやろうということになってて、まあ一応パープルを買いましたということで、次は特徴ですね、どういう特徴があるかっていう話をしていくんですけど、まあ、まず一つ目がですね、こんだけモコモコのモワモワになってるのでめちゃくちゃ暖かいんですよね。でまあフリースって何のためにあるのっていうと、それはもちろん暖かさのためにあって、まあ例えばこういったパーカーとかあると思うんですけど、パーカーとかももちろん暖かいんですけど、やっぱりこのモコモコがないので、それをワンランク上暖かくしようと思ったら、こういうフリースとかはめちゃくちゃ暖かくなっていますし、これフリースの中でもかなりこのモコモコしてるんですよね。まあ、モコモコという表現が間違ってるっていうか、まあ、正しくないので、まあ、キモしてると言いますか、ちょっとファッションチャンネルっぽく言うならキモですよね。キモしてるので、まあ、めちゃくちゃ暖かいということになって、じゃあこれ以上暖かいフリース何って言われたら多分ないんですよね。でこれ以上暖かいものになってくると、次ダウンとかになってくるので、まあ、フリースの中では多分一番暖かいって言えるぐらい、生地感がモコモコしてるっていうかキモしてるので、よく6ミリ の ポリエステルとかってよく言ったりする
するんですけど、まあ、6ミリのポリエステルって聞いてピンとわからないじゃないですか。それどういうことなんかっていうと、6ミリも起毛してるんですよ。でそれがめちゃくちゃすごいということで、普通フリースとかってまあ微妙なんで、ほんまに何ミリ、1ミリ2ミリとかぐらいなんですけど、6ミリもフリースが起毛してるっていうことがめちゃくちゃすごいんですけど、なかなか一般的には伝わらないじゃないですか。だからまあそれがどういうことって言ったら、めちゃくちゃモコモコしますよということで、まあ暖かいっていうのがまず一つ目になってて、次の特徴としてはですね、これは寒さを感じないんですよね。でこれってまあそれは当然やろと思いはる方いらっしゃるかもしれないんですけど、フリースって実はですね、めちゃくちゃ暖かいっていうのはメリットであるんですけど、デメリットはめちゃくちゃ風通すっていうのがフリースのデメリットなんですよ。なので世間一般的に売ってるフリースっていうのはもう 99% が、あのフリースは暖かいけど風を通す、だから風があるそのグランドとか野原とか山とかで着とったらビュービュー風通していくんですよ。だから暖かいはずやのになんでこんな風通るんっていうぐらい寒いっていうのが、まあ、フリースの弱点になってるんですけど、このレトロ X に関しては中に風を通さない生地っていうのが挟んでるんですよね。なので外からこう風が来るじゃないですか。ほんなら普通ってこれで完全に抜けていってピューって向こうまで行くんですけど、こう冷たい風が来てもパーンって弾いていくというか、あの暴風のあの生地が挟んであるので全然中に入っていかないので、まあ、これって聞いてるだけやったらへえそうなんやぐらいしか思わないと思うんですけど、それがどれぐらいすごいことかっていうと、これと全く同じことを一着でするのっていうのは結構難しいんですよね。だからどういう原理でなるかっていうと、まずこういう T シャツの上にこういうフリース着ますよね、モコモコので、モコモコのフリース着てあったかいけど、さっき言ったみたいに風はこれはビュービュー通すやつなんで、まあ通すやつっていうか普通全部通すんで、その上にこういうあの風を通さへんシェルを上から着るみたいな、そしたら全くこれと同じことになるんですけど、これに関しては1着でその2役をできるというか、あの暖かいし風も通さへんっていうことができるので、この原理を分かってはる方からしたらたった1着でこれができるんっていうことが、まあ、凄さになってるので、まあ、僕はコスパがいいって言ったんですけど、結局2着買うとやっぱ値段も高いじゃないですか。だけど1着で3万円でこのしっかり風も防いでくれるし、なおかつ暖かさもモコモコしててあるっていうところが、このまあレトロ X の最大の特徴というか、それを1着で補えてるっていうのが、まあ、めちゃくちゃすごいところになってるので、まあ、なかなか他のフリースでは見えひんような感じの機能性じゃないかなというふうには思います。で次がですね、まあ、これ実際使っていくってなった時に、まあ、ディティールというか、まあ、外側の感じになるとですね、まあ、ここにポケットがありますよね。まあ、これ象徴的な感じ、もうレトロ X といえばもうここの左お手首のところにポケットがあるでしょうっていう感じになってると思うんですけど、まあ、こことかにやったら、例えば普段電車乗る方とかやったら定期とか入れとってもいいですね。ここにピュッて入れとって、あのイコカとかやったら通る時にピュッて出してピュッて通るっていうのもいいやろし、あとまあ他には小物とか入れていくっていうことになると思うので、まあ、基本的にはこの横のね、あのハンドオーバーポケットというか、この脇のところにポケットあるので、まあ、ここにあの例えばスマホとか、あとはまあ鍵とか入れていく形にはなると思うんですけど、ここに関してはそういったなんかあの日常で自分が普段使うもん、まあ、定期もそうやし、あとまあそれ以外にやったらエアポッツとか、あとリップとか、そういう小物とかをピュッて入れたりとかできるような仕様になってて、まあ、さっきも言ったみたいにこのポケットの内側っていうのはですね、一応このメッシュの素材になっているので、まあ、こんな感じで、まあ、普通のポケットとして使えるのは使えるんですけど、やっぱあくまでメッシュの生地なんで、ちょっと尖ったもんとか、あとまあ鍵とかはちょっと怖いっちゃ怖い感じにはなってるんじゃないかなっていうふうには思いますね。はい、というのがまあレトロ X の特徴で、まあ、他にも細かいところっていっぱいあるんですけど、僕去年その話はもうしてるので、まあ、細かい話気になる方はそれ見てもらったらいいんですけど、まあ、大体普段日常的に使うんやったら、あったかいし風通らんし、このポケットお手首のところに定期入れれるやんみたいな、ほんなら毎日の通勤の時に着れるなみたいな、ざっくりそんな感じでいいと思うので、まあ、そういう感じになってて、次デメリットですね。どういうところがデメリットかっていうと、フリース特有の、毛が抜けるとかっていうデメリットはもちろんおそらくあるとは思うんですけど、まあ、それ以上に何がデメリットかっていうと、やっぱり日頃皆さんこう使い張ったりとかしたら、まあ、アウターはちょっとそんなに頻度ないかもしれんけど、取り扱いってあると思うんですよね。だから洗濯したりとか、汚れたなと思ったら洗ったりとか、それこそこれパープルとか、まあ、ブラックとかっていいんですけど、こう白ベースのやつとかってやっぱ汚れたら洗わんとあかんってあると思うんですけど、これに関しては普通のフリースとは違うので、普通のフリースだったら洗濯機にポーンって掘り込んでポーンって干したらしまいなんですけど、これに関してはしっかりあの洗い方の表記とかがあるので、それを見ながら洗っていくっていうことになってて、なんでそんなことになるかっていうと、やっぱ中にこの暴風の生地っていうのを挟んであったりするので、まあ、むやみやたらに高温の乾燥機に掘り込んだりするとちょっとまずかったりはするんですけど、基本的には普通のフリースはどんな扱い方しても、あの普通の扱い方していれば全く問題ないんですよ。洗濯機でもいいし、乾燥機入れても問題ないっていうことになってるんですけど、まあ、これに関しては、そういうちょっと取り扱いが、まあ、ちょっと注意した上でやった方がいいんじゃないかなというところでは思います。まあ、なので各それぞれご自宅によって洗濯機の、乾燥の
の高温とかって具合が違うと思うので、まあ、なんとも言えないんですけど、うちに関しては普通に洗ったりはしてるんですけど、そういう洗濯機なんで全然いけるんですけど、まあ、人によってはちょっと高温で乾かすタイプの乾燥機とかはちょっとまずかったりする可能性があるので、ちょっとその辺は注意かなというふうには思います。でそれ以外にはまあフリースならではというか、もう一個デメリットとしては、フリースとしては当たり前なんですけど、やっぱ火に弱いっていうことになっているので、まあ、特にこういうのはタバコの火とか、あとまあキャンプの火とかもそうなんですけど、もうパッてついちゃうともうすぐ焦げたりとか、すぐ穴開いたりとかするので、まあ、そうなっちゃうとせっかくのこう暴風で暖かいというジャケットの意味が全くなくなってくると思いますし、まあ、なおかつ白系の色やったらもう焦げの色一発でわかるので、ちょっと注意された方がいいんかなというところにはなっております。でじゃあこのジャケットがおすすめの人はどんな人なのっていうところになると思うんですけど、やっぱりさっきも言ったみたいに、このほんまは2着分の機能っていうのをたった1着で再現できてるので、本当にもうパッて羽織ってパッて脱ぎたい方とかにはもうこっちの方がおすすめだと思いますし、それこそ普段からレイヤー重ね着すんのがもう慣れてはんねんとか慣れてますねんいう人は、こういうフリース着て防風ジャケット着るっていう着方、登山の方とかこういうの慣れてると思うんですけど、まあ、街中とかをメインで着てはる方とかやったら、例えば僕こういう T シャツとか、あとロンティー、秋口だったらロンティーまで長くしちゃって、もうこれパッて羽織っちゃうぐらいの着方で、風も入らへんしあったかいので、いちいち重ね着する必要がないので、まあ、その辺はめちゃくちゃ楽なんかなという形で、まあ、そういったパッて着てパッて脱ぎたい方とかにはもうめちゃくちゃおすすめになってるので、1着で2役みたいな感じで思ってもらったらいいんちゃうかなというふうには思います。まあ、なので普段使いとしては、例えば仕事の通勤とかですね、例えば仕事の下にはもう制服着てますと、で上なんかジャケット着たいなっていう時はこういうレトロ X パッて羽織っとって、仕事行く時はこの胸ポケットの通勤でイコカを出して、向こう着いたらロッカーにかけて作業着で仕事するみたいな感じとか、まあ、あとそれ以外にやったら、あんまりゴテゴテ重ね着はせえへんねんっていう方、私服であんまり重ね着せえへんねんっていう方とかは、これ普通に無地のロンティーパンって羽織ってパッて羽織っちゃうみたいな感じもできるし、まあ、後でお見せしようと思ってるんですけど、まあ、こういったパーカーの上にパンって羽織るだけでも全然いけたりはするので、まあ、いいんじゃないかなと思います。で最後はですね、サイズ感を見てもらいたいなと思うんですけど、こちらがですね M サイズを購入したんです。でなんで M サイズを購入したかっていうと、これ実は L も僕着用して、で L と M と見た上で、あやっぱ M やなと思って購入したんですけど、今年のモデルからどうやら着丈とかがちょっと長くなってて、でなおかつちょっと全体的に大きくなってるらしいんですよね。でそれはまあ店員さんが言ってたんですけど、まあ、パッて着てみたら、まあ、見た目のシルエットとかは全然どっちでもいけたんですよ。 M でもいけるし L でもいけるし、別にどっちでもええんちゃうみたいな感じで、まあ、個人の好き嫌いでいいんちゃうみたいな感じだったんですけど、まあ、僕が M を購入したもう決定的な理由が何かっていうと、まあ、あるんですけど、まあ、それがですね、まあ、実際着てみると、まあ、こうやって開けてる時は全然いいんですよ。で閉めるじゃないですか。でこういう風に締めた時に、L サイズ、これは M なんですけど、 L サイズになった瞬間にここの、幅がめちゃくちゃ余裕あるんですよね。でもバカバカ隙間空いてて、せっかく暴風のジャケットやのに、例えばこれでチャリンコ乗ったり、例えばこれでちょっと紅葉行ったりとかして外におったりしたら、ここからめちゃくちゃ風入ってくるんですよ。だからレトロ X の機能を使い、発揮できてない状態で多分終わると思うんですよね、 L サイズにしちゃうと。なので結構巷ではオーバーサイズが入ってたりすると思うんですけど、こういう機能的なジャケットでちゃんと用途を考えられて作られたりするので、あんまりべらぼうに 何が何でもオーバーサイズがいいっていうわけじゃないかなって僕個人的には思ってるので、まあ、サイズ感としては、まあ、M でほんまにちょうど良かったんじゃないかなというふうに思います。ちなみにこれやったらまだ中にも全然着れるし、まあ、今からちょっとパーカーを着ていきたいなと思うんですけど、まあ、例えばですね、こんな感じで今パーカー着て、ちょっと色味がおかしいんですけど、色味は無視してもらいたいんですけど、こんな感じでパーカーとか中に着込むことも全然できたりはするので、これで上も締め、上というか前も締めたりはできます。こんな感じで着用できるので、多分おそらく僕と同じ身長体重ぐらいの方であれば、まあ、M サイズに着とくのが一番レトロ X の防風性とか暖かさを感じた状態で着れるんじゃないかなというふうに思います。もう一個挙げると、多分ほんまに無駄に隙間から風が入ってくるので、なんかもったいないなって、まあ僕個人的には思うんですけど、まあその辺は人の価値観なんで、まあ何とも言えないんですけど、まあそんな感じがサイズ感かなというふうには思いますということになっているので、まあこの1着だけでそういう風も防いでくれるし、でなおかつ暖かさもあるっていう、まあ、秋口で、まあ、冬の最初ぐらいまではめちゃくちゃ活躍すると思うんですけど、まあ、デメリットでちょっと言い忘れた部分であるんですが、やっぱ天候の
変化とかにはあんまついてはいけないので、まあ、ほんの街ですよね。街中で着る分には全然いいけど、こう山とかで着るってなったらいきなり雨が降ってきたりしたら濡れるし、雪が降ってきたりしても対応はできへんしっていう風になると思うので、今実際この、ね、感じでおったらめちゃくちゃあったかいんですよ。だから普通にまあ街中で紅葉行くとか、まあ、映画デートしますねんとか、まあ、ちょっと通勤時に着るねんとかっていうのには全然向いてると思うので、まあ、そういう方なんかにはおすすめかなという風には思います。はい、ということになってますので、まあ、一応レトレックス、このパタゴニア自体があの海外サイズなんで、もともと大きいんですよね。だから普段着てる、僕は普段 L とかよく着るんですけど、まあ、1個下げるぐらいで全然十分じゃないかなと。まあ、僕がこれ普段 L やけど、これを M で着てるっていうような感覚で、まあ、普段 M の方であれば S ぐらいでちょうどいいと思いますし、まあ、俺はオーバーに着たいねんっていう方は別に50に着ればいいと思うんですけど、まあ、防風性とかは多分ないんやろうなというふうには思いますので、まあ、その辺はご自身で考えていただければなというふうには思います。ということになってますので、本日はですね、パタゴニアのレトロ X を紹介してみたという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。Try to stick it.